ばい、気づかれた気づかれた、寝たぞ寝たぞ。うわ、これがワイバー、これがワイバー。ジョニーさん、あなたの中堅ロッシーです。というわけで今日もね、恐竜世界でサバイバルをやっていきたいと思います。いやー、前回ね失敗しましたからね。ワイバントラップザルだったね完全なるザルでしたね。というわけでですね、ラッシーさん何時間もかけてですね、新たなトラップをちゃんとね作っておきました。今回は大丈夫だと思う。ただですね、まだ怖くてテストはできてない。だって怖いんだもん。はい、というわけでですね、今ここがですね、なんていうのかな、ちょいとした拠点的な感じになっていて、あちらですね、あちらにあるなんていうのかな、こう柵がね、まあ同じ形ですよ、同じ型厚いですよ、同じ型厚い、前のやつと。ただですね、今回はちゃんと下に、見えるかな、くるりとこうちゃんとね、なんていうのかな、フェンス土台をつけたので綺麗になっているはずなんですよ。一応ね、地面の高低差があるから、こうやって見ると多少段差がついてはいるんだけど、ただこう幅的には綺麗に、なってるはずなので、これでね抜けないんじゃないかと思うんですよ。というわけでですね、早速ねテストを兼ねてね、一匹、捕まえてみたいなと思うわけですけれども、で、まあ、ここでこう連れてくんじゃん、この中で挟まって壁にぶつかってる、グルボンちゃんちゃんと前見てよ、前見て走ろうね、走ろうじゃない、飛ぼうね。でここをねこう抜けてって、ぐわーってきて、ワイパーンを、通り越したらここに止まる、ここに止まって、ちょっとなんかえらいことになって、でここガガガガッと走ってきて、ここにボタンがあるから、これを、閉じるってやる、そんで、やると、向こうが閉まる、閉まった。結構かかってんな、時間。大丈夫かな、この間に抜けそうだよねなんせ下手くそだからさ、頑張って捕まえてみるけど、こういう作戦だから。で、あ、そうそう、で、あと前回やっぱ遠かったじゃんね、あのドラゴンの住処から遠かったから、今回はかなりね近場に作ったので、ほらあそこだから行けると思うんだけど、どうだろう。まあいいか、早速やってみるか。これやってみるしかないんですよ、これは、こればっかりはね。というわけで早速誘い出しに行きましょう。はい、来ました、ドラゴンちゃんのお家。さあ、ドラゴンちゃんはどこにいるのかな。いつもならこの辺をビュンビュン元気に飛び回ってはいるんだけど、いないですかね。メスがいいんだけどな、ついでにミルクも取ってみたいから。メスのドラゴン、なるべくレベル低いやつがいいよね怖いからね。うわ、すごいね、ここの土地やっぱ超かっこいいね、ドラゴンっぽいよ、確かに。うわ、すげえな。あ、これ巣違うか、違う、金だな。巣ねえから、巣また卵をね、かっぱらいたいんだけどね。レベル高い卵欲しいよね。さあ、ドラゴンちゃん、あれどこ行っちゃったの今日、なんかお休みの日、今日ドラゴン休日でなんか変だな、もっとかっこいい名前考えろよ。ちょっと、いや、ごめん、パッと出てこなかったんで今ドラゴンフェスティバル、フェスティバルは祭りだな。なんだろう、なんかいい。うわ、痛い、なんか襲われたよ。何に襲われたんだ。え、こんなドラゴンの巣にカマキリさん住んで、あ、卵あった、卵発見。いいね、ここに来ればまたゲット。これポイズンだね、ポイズンワイバーンの卵だね。レベルはどうでしょうか。あ、レベル低いな、レベル13だって。レベル13の卵があるってことはレベル13のやつがいるはずなんだよ。ちょっとこれ重いからね、今回は持っていかないけど今度持っていきましょう。さあ、それよりね、ドラゴンを探そう。ドラゴンどこいんの、なんでいないの、みんなおるす、なんでだろう、なんでいないんだろうな。あー、いたいたぞいたぞ、あそこにいるじゃないの。あれはなんだ、サンダーだな、サンダー、ライトニングワイバーン。ちょっと一旦、ここでスタミナを回復してから行きましょう。おお、結構上を飛んでいる、上を飛んで、やばい、気づかれた気づかれた、まだスタミナが回復してないというのに気づかれてしもうたよ。いやー、来た、怖いよー。うわ、大迫力、やっぱこれだよね、空中戦超かっちょいい。さあ、じゃあいいや、ついでだからやつを、ついでだからじゃないね、やつを早速ねおびき出してテストしていきたいと思います。メスだといいんだけどな、あいつメスかなオスかな、ちょっと見てる余裕はない。一旦捕まえてから見ましょう。さあ、あれ、ちょっと拠点が見えないんだけど、拠点、あ、見た、あそこだ、あそこだ。お、いいじゃん、来てるじゃん、いいね、このやっぱこの距離だね、
この距離だといいね。やばい、ちょっと加速しちゃったよ。ちょっと加速しちゃったけど、どうだ、来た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 、さあ入れ、さあ入れ、来たぞ来たぞ来たぞ、来た来た来た、お、はまるか、抜けるなよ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 、ちょっとちょっと止まって止まって止まってくるポンちゃん、オッケーオッケーオッケー、はまったはまった、お、はまったっぽい、はまったっぽい、はまったっぽいよ、よし、来てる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 、ちょっと早く早く早く、違う違う、間違ってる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 、焦るな焦るな、間違ってる間違ってる、さあどうだ、さあどうだ、はまったか、抜けた、あー抜けた抜けた見た今の決定的瞬間、抜けてたね、ちょっと待って、もう一回行こう下手くそすぎるだろおい、下手くそすぎるぞ、いや今このリモートパッドのパスワード間違えなかったら絶対いけたよなんで焦っちゃったかな、まあ焦るよね、あんだけでかいね、あちょっと待って、プテラノドンを追い回してくから、これはプテラノドンが殺されるのを待たないとダメなパティーンのやつ、ダメなパティーン、このままこのまま連れていきたいんだけどな、プテラノドンの方が早いんじゃないか、あそうでもないな、ツンツン、あ倒しましたね、倒しました、うわー、さあ来いドラゴン、おいこっちだ、よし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 、さあ来やがれ、さあ来やがれ、来たかー、来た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 、さあちょっとねドラゴンちゃんでかいからぐるっと旋回させてあげないと多分入れないと思うんだよね、よしよしよし、さあこっちおいで、こっちおいで、来てる来てる来てるね来てるね、近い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 、やばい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 、馬が入ってるぞ、馬が入ってるけど、おし今度こそ今度こそ、オッケー、さあ降りて、いいや、ここで降りよう、ここで降りよう、よし、痛い、なんかハマってるハマってるハマってる、ダメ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 ハマってるハマってる、ハマってる場合じゃないから、ハマってる場合じゃないから、よし止めろ止めろ、停止、さあどうだ、さあどうだ、ハマったか、ハマってないぞよし今度こそ、今度はどうだ、今度は、あ入んなかった、入んなかったな、ちょっと待って、おお、よし今度はどうだ、今度こそ行きましょう、今度こそ行きましょう、今度こそ今度こそ今度こそ、オッケーオッケーオッケー、さあここで降りよう、ここで降りよう、降りて降りて、よし、ドラゴンちゃんドラゴンちゃんドラゴンちゃん、早く早く、ちょグリフォン邪魔、グリフォン邪魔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 、なんでそんなとこいるの、そんなとこいるんだっけ、いると邪魔なんだよ、よし、さあどうだ、さあどうだ、はまったか、はまったか、あはまった、はまりました、ついにはまったよ、ついにはまった、さあ抜け出れないことをね、祈りましょうね、さあどうだ、おっしゃ見て、めっちゃはまっとる、めっちゃはまっとるよ、ほらあいつ出れないじゃん、出れないじゃん、これはいいでしょ、これは抜け出れない、ほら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 、ついについにはまったね、ドラゴンさん、おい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 、ドラゴン、おいドラゴン、こっちだぞ、ファイバーンよ、ファイバーンよ、ほらこっち来てごらん、こっち来ないか、来ないか、なんでこっち、こっち来てほしいんだけどな、よいしょ、さあどうだ、よしこっち向け、こっち向け、来ないな、あー来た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 、あーファイヤーしとるファイヤーしとる、はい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 、当たらない、はい当たらない、ハマっとるハマっとる、ほらほらほら見て、やったねやったね、さあちょっとあいつがオスなのかメスなのか見てみましょう、はいどこだどこだ、こっちだ、あれライトニングワイはメス17、やったじゃん、やったやった、弱くて17、最高最高、これ最高のパターンのやつが捕まったよ、よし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 、これミルク取れるやつじゃん、よしそんじゃね、早速ねミルク取ってみましょう、まずはボウガンを用意します、そしてですね、ここから狙い撃つ、ちょっと真ん中来てくんねえかなあいつ、よいしょ、当たってるないな、よいしょ、もうちょいこっち来てくんねえかな、届かないな届かない、ちょっと待って、こっち側だったらね届くことはね、検証してるんだけど、ちょっと奥に行っちゃってるから届かないので、もうちょい前から行かないとダメだね、この辺から行くか、よいしょ、よいしょ、よいしょ、よし当たった、1234
6発で寝ますね。よしよしよし、寝たぞ。うわ、これがワイバーンだよ、これがワイバーン。めっちゃ早い。昏睡度の減りがめっちゃ早い。やばい。あ、ミルク出た。これをいただいて、そして逃げる。これさ、はめとけばミルク取り放題なのかな。おっと、ついにゲットしたぞ、ワイバーンミルク。そしてですね、こちらの拠点にはですね、ちゃんとこういうのも用意してありまして、そんでこれですよ、塩。この塩もね、あ、やばい、俺塩持ってなかった。この塩に、入れておけばある程度は持つらしいんですよね。オッケー。あぶねー。うわ、もう生き返った。すげーな。1時間経つとミルクがね復活するらしいんですよ、あの子ので。ちょうどこのねミルクがの賞味期限が切れるのも、1時間ぐらいみたいなので、これでミルクをゲットでき、ミルク早いわ、やっぱり消耗がめっちゃ早い。そっか、まあ今回はテストだからね、 OK でしょう。次回はね、拠点の方にあいつハマりっぱなしだから多分大丈夫だと思うんだけど、リスポーンしたらどうかな、外れちゃうかな、外れないでいてくれるといいんだけど、まあ、次回ね、ワイバーンの卵、孵化させていきたいと思います。はい、というわけで、ね、今回はね、こんな感じで、やった大成功、ワイバーントラップやっとできました。これでですね、ワイバーンの卵孵化できるので、ちゃんと、次回は孵化装置を作って孵化していきたいと思います。というわけで今日はこの辺で、また見てね、バイバイ。